下田も出てましたっていうのゲストさんでトマトありがとう。長崎が全国に誇ると言っていい高島フルーティートマト高島農園とね言いますけどもね、はい、そこの会社から、はい、素敵な方が登場でございます。はい、早速ご紹介したいと思います。くるみちゃんだけではないですよ、待ちに待ったのは、先永海運株式会社常務取締役の先永まみこさんにお越しいただきました。まみこさん、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。都会ドクターからのつながりで、はい、ちょっと笑っていいと思うみたいな感じになってはいるんですけども、はい、ようこそお越しいただきました。ありがとうございます。しかももう本当くるみちゃんが喜ぶフルーティートマトをお持ちいただきました。マジで今日朝一で行ってましたんで、朝一で今日の3組目のって、はい、ありがとうございます。トマトの人ですけどね、ある意味ですね。さて、その先永まみこさんは長崎の企業のお嬢様ですが、はい、出身はもちろん、はい、長崎市出身で、長崎市出身なんですね。はいはい、御社はその、はい、まみこさんでいうところの何代目っていうと何代目になるんですか？今は4代目が、うん、はい、私の妹の夫が社長として今頑張ってもらっていらっしゃるんですね。はい、父が今ちょっと一線引いて会長で、会長さんで、はい、あのホームページの優しい笑顔のお二人のお写真ですね。あの長崎港というか海をバックにしたね、いいお写真で、はい、お父様がじゃあ3代目ということなんですね。はい、あ、じゃあまあ言えばあのひいおじい様から立ち上げたみたいな、はい、ですね、私からするとおじいちゃんにあたる祖父に当たる人から始まってってことなんですね。ちょっと早く亡くなっちゃって、いわゆる父の義理の兄が2代目をやって、はい、おじ様ですね。3代目が父、4代目が義理の弟みたいな。なるほどですね。まあでもあのファミリーでしっかりと支えていこうということなんですよね。いやでもね、あの海運株式会社ってこうつくと、大体その長崎港町、例えば北九州、神戸、横浜っていうね、あの港があるところには必ずあるあの会社でずっと経済を支えてきた、海を支えてきた、まあ、男の世界みたいなイメージがあるんですけど、ご登場いただいたのがまみこさんのような優しいね方でご登場いただいて、あのその厳しい男の世界で日夜戦ってらっしゃるのかななんて今イメージができなくてですね、どうしてもトマトの人って思っちゃいますけどね。はい、いや確かに、海の男っていう世界ではあるんですけど、ありますか、はいはい、昔は確かにそうだったんですけど、はい、今ね若いイケメンも結構多くて、うん、イケメンですね。イケメンも手なずけたいぐらいの、なるほど、実際はしてないですけど、はい、そんなことはあ、まあ、いや世界観でいくと男が多いけどイケメン増えればあるよねっていう感じですね。で今もう結構若返りがやっぱりですか、はい、やってきてまして、みんな結構真面目に愚直に取り組むような人間ばっかりで、ま、はい、っすぐな人が多いんですよね。御社のホームページ本当になんか見やすくて、ね、あの人柄が伝わってくる、あの作り手があの多分あの企業の人と一生懸命話し合って作ったホームページだろうなっていう、そうですよね、優しさがビシビシ伝わる。あのホームページってあのすごすぎるけど何も伝わらないホームページとかあったり、結構すごいけど全部伝わってくるみたいな、すごい嬉しいね、それを、はい、もう目的に作ったのでですよね。きっとパートナーさんが素晴らしいところだと思います。なんですね、はい、言ってよければ、はい、デジマブラスさんでございます。あ、さすがです。はい、あのハピプレファミリーの方。ファミリーのつながりが結構。あのマルチな、あのマルチ、そうですよね。あの村川さんですよね。はい、素晴らしい方、ご主人とね、はい、センスがあって、はい、あ、素敵だ。さて、そのリスナーの方に、じゃあその先永海運さんがその海運業としてやってることは何があって、その、農園あのトマトっていうところに行き着いたんですかってところをちょっと整理していきたいんですが、もともとは海運業っていうと僕らが知ってるのはその大山とかで
はい、あの船を引っ張ったり、例えばタグボートとかで船をこう横付けしたりとか、そういったあの港湾内の仕事っていうのがまず思い浮かぶんですが、そういうところもやっぱり抑えてらっしゃるんですか。あのそこがメインになります。あ、やっぱり、はい、はい、大きな客船が入ってきた時にタグボートが出てっていうのは、うん、はい、あのうちのようなちっちゃなタグボートでは対応できないので、なるほどなるほど、お客様化されています。ま、住み分けがちゃんとできてるんですよね。うちはどっちかというと、はい、もう大船に大きな荷物をドンって乗せて、はい、はい、引っ張る仕事の方がメインです。なるほど、押すんじゃなくて引っ張る方ですね。あの、まあ、分かりやすく言うとコンテナとかああいうものも乗せて引っ張ったりもあるんですか。はい、あります。で、はい、あの多分長崎市内の方だったら一番分かりやすいのは、はい、あのドラゴンブルームダードって、はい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 、あそこにオレンジ色の球体、球体ありますよ、はいはい、あれうちが運んだ。ああ、あのジャオドリの玉のようなイメージのね、だからドラゴンプロムナードですもんね。あれ運んだのが御社なんですね。あれ、はいはい、運べませんよ、なかなか大きいやつ。大きいですよね。その方をドンって乗せて運ばれて。ああ、それができる会社でいらっしゃるんですね。で、あのホームページの方をそれから拝見していくと、他にも様々なあのグループカンパニーがありますよね。そうですね。はい、まあ、ちょっと派生して、うん、あのやっぱ港湾って、はい、港湾って難しい言葉なんですけど、港湾内ですね。はい、いろいろ例えば、うん、テトラポット水につけたりとか、はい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 、そうか、岩壁伸ばしたりとか補修したりとかあるじゃないですか、はいはい、そうですね、あの桟橋まで行く、はい、あの柱めっちゃ富士壺ついてるやつとか、そういうのも、はい、設置したりとか工事したりするような、うん、の会社が先ほど建設っていうのであったり、建設の方でですね、基本法案の土木で、土木で、あとは、はい、あの船を扱うものですか、はいはいはい、保険がやっぱりかけなきゃいけないとか、そうですよね、そういう流れがあって、はいはい、そこから発生して、はい、あの保険会社の代理店があって、はいはい、でまたさらに発生して、うん、あの場所はちょっと大瀬戸で遠くなっちゃうんですけど、はいはい、あの船の旅客ロープを作る会社をそこでやったりとか、はい、うん、あ、なるほど、船の材料となるものですね、それぞれの、ね、だから必要に応じて会社が増えていったという感じなんですね。そうです、まさに進化する、海運会社ということですね、はい、でも長崎とか港町は全部そういう会社に本当に支えられてね、うん、あの世界の窓出島があったとはいえ、うん、その歴史をずっと支える人たちはその流れですからね、うん、そうですね、いや、ありがとうございます。私がやってきた、いやいや、まあまあ、でも私は引き継いだだけ、長崎県民になりかわり御礼申し上げますけど、うん、お前がどの口で言ってるんだって志望だって言われそうですけどね。先代に感謝ですよね。あ、そうですね、うん、そう考えるとね、でそこでですよ、そのなぜ高島農園の方のこうご縁が紡がれていたんですか。そうですよね、はい、まあ、高島農園を引き継いだというのは、はい、高島がまだ町だった時ですね。高島町、うん、はいはいはい、市町村合併が15、うん、6年前かあります。全国でいろんなところ合併で、はいはい、高島町も長崎市に市町村合併される時に、はい、実はあの高島って炭鉱の島だったんですけど、もともとですね、軍艦島と一緒、一緒ですね、全国の方にはね、うん、あの知らない方も多いでしょうけど、うん、軍艦島、端島と並ぶ ね、 ね、高島、硫黄島は炭鉱の島、はい、そうなんです、はい、そこが閉じた後、うん、あの第三セクターでトマトはやられてたんですよね。あ、そうなんですか、町自体で。そうなんです、はいはい、で私も知らなくて、うん、であの市町村合併するっていう1年ぐらい前に、はい、あのちょっとご縁があって、そんなお話があって、うん、トマト作ってるみたいな、はいはい、実は市町村合併するんだよね、うん、どうしようって、どうしよう、であのその時はまだ全然そういうのはなかったんですけど、うん、ただその時に、うん、お恥ずかしい話、その時初めてこのトマトの存在を知って、はいはい、なんでこのうまいトマトが長崎にあったんだろう、そうそう、長崎市内にね、であの、まあ、それが万が一ね、市町村合併でなくなるっていうのはちょっと困るよね、はい、みたいな話を、そうか、第三セクターでもともとだからですよね、はいはいはい、あのそしたら市町村合併した時に、うん、長崎市が放出したんですね。あ、手放した、セクターしないからどこか、はい、受けてくれてる、はい、入札っていう形になって、はい、うん、で弊社が、まあ、あ、手を挙げてご縁もあったし、めちゃめちゃ美味しいし、うんうん、ですね、本当にね、あの全国の皆さん、あのウェブで買えるので、うん、
高島フルーティートマト、うん、食べてみそ味噌です食べてみてってね、めっちゃめちゃ美味しいから、いや本当に食べた方がいいと思います。あのね、かぶるのもいい、うん、で、あのね、カットして食べるのもいい、うん、ところがね、僕がね、おすすめしたいのは、ね、スライスで、うん、スライスで若干ね、オリーブオイルと塩でね、うん、ワインのおつまみになんぼでもいける本当に。あ、ですよね。いや、そのままでもいいんですよ。そのままでももちろんいいんですけど、ワインと味変していくのに ね、 ちょいドレッシングとかね、本当ね、あのバージンオイルだったら、まあ、もうそのままで、ね、お塩だけでね、いいお塩だろう。あ、ワインお好きでいらっしゃいますからね。ぜひね、ワイン好きの全国の方も、この高島フルーティートマトを楽しんでほしいんですが、これがオンエアがもう今日4月の24日ではございますけども、だいたいそのフルーティートマトの、シーズンっていうのは、まあ、大体2月ぐらいからですか、スタート。大体2月ぐらいから5月ぐらいということで、うん、5月。ただ気候によってやっぱり前後するんですけど、はいはい、まあ、今シーズンに至ってはおそらく、まあ、5月ぐらいまでありはするんですけど、うんうんうん、実はホームページからのご注文の方とか結構いらっしゃってて、はい、そうですよね、全国から。なのである程度の受注の残りがこのぐらいで、トマトがあとこのぐらいってなった時には、はい、あのホームページを閉じさせていただいて、 あとの発送で終了させていただくっていう流れになってます。うわ、みんな今しかチャンスないかもって。そうですね、だってもうあの農園だからできるロットが決まってますもんね。大自然が相手だし、ね、あのこんだけ作って行くぜって言ってても思い通りになるって決まってないですもんね。だから毎年毎年なんかね、うん、何かしらやっぱ問題が発生して、やっぱアクシデント、はい、アクシデントはつきもので、お客様にすみません、うん、もうちょっとお待ちくださいっていう状況もあったり、ありますか、うん、もしくはね、もうあのたくさん取れたからって言って、うん、もういろんな方にお楽しみいただけるっていうこともあるんです。でもその物語も含めて、あのあれですよ、ボージョレ・ヌーボーと一緒。あ、ね、今年の高島フルーティートマトは、あのどんな出来で、でどれくらい出来上がってて、え、飲めるの、え、食べれるのみたいなね、多分きっと、すいません、すぐワインにね、お酒なんだ。すごく分かりやすい例えでありがとうございます。そうですよね、だそれも物語として、やっぱ全国の皆さんには楽しんでほしいんですけども、さて、そのコロナ禍になってこの2年間、あの皆さんが外食できなくなって、ウェブの中で本当に美味しいものに皆さんちゃんとお金を払って自分のご褒美をするっていう時代がぐんと早まったじゃないですか。御社もちょっと忙しかったじゃないですか。そうなると、ご多分に漏れず、はい、ありがとうございますという感じでですね、うん、やはり どこからどうですね、皆さんが探していただいたかっていうのは本当に我々も知りたいぐらいなんですけれども、はいはい、本当にコロナ禍になって、うん、どのくらい上がったのかな、3倍ぐらい1回上がって、まあ、さらに今年も上がっていくような状況でして、はい、ご注文がですね、ウェブ上のご注文がですね、はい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 、ありがたい限りでですね、はい、あの僕そこ一つはですよ、あの御社が作っているあのブランディングムービーがありますよね、はい、高島トマトの、あの若干スギちゃんに似た格好のワイルドな男性がインパクト強いですね。あの方の演技力たらもうすごい、すごい引き込まれますね。ね、そうですよね、もちろんもちろん、いや、わかります、社員さんってことは、いや、もう社員さんだったらびっくりします。いや、そうですよね、ボーナスすごいよ、ね、引き抜かれていくかもしれない。そうですよね、そっちの道に、ね、いや、でもね、最終的にあのトマトで釣られてトビウオのように水の中をバッシャンバッシャン、あのリスナーの皆さん、その長崎ハッピーチャンネルのチャンネル登録もお願いしたいんですが、あの高島フルーティートマトの映像ちょっと見てみて、本当にもう絶対食べたくなる、食べたくない。いや、あの仕掛けもすごいですね。そうですね、なんか実はあんなムービーになるとは、はい、本当に思ってなくて、最初は、はい、一番最初に見た時はですね、うんうん、正直、はい、なんだこれって思ったんですよ。まあ、クライアントとしてはあのどちらかというと、はい、やっぱあのパッケージとサービスされるとチャーミングなんでね、全然可愛くないじゃないですか、はい、ムービーが。当初の頃の映像って可愛かったですよね。その前の映像とかね、すごくね、はいはい、それが急にあれって感じだったんですけど、はいはいはい、可愛くはないですよね、可愛くはないじゃないですか、はいはいはい、でもやっぱりだんだんこう
馴染んで、なんていうの、パッと重ねていくじゃないですけど、なんか専業じゃないですけど、ね、そんな感じで、うんうん、なんかあれ見るともう逆にポポポっていうのがなっちゃう。いや、すごいですね。はい、うまいもの作っていただいたなと思って。いや素晴らしいです。いやもうね、ここ数年で言うと、はい、あの野上哲光監督のドラマチックな南島原の映像もグランプリでしたけど、その後のですね、やはりあの世界の、波乱城跡の南島原のあの映像のテイストがこう入ったのが、もう両巨頭、西の横綱、東の横綱で高島フルーティートマトっていう感じですから、いやすごい映像出来上がったと思います、ね、うん、ありがとうございます。あそこから、うん、そう、見てほしい。まずあの映像を見て、食べて味噌、いや味噌じゃない食べてください。本当に、ね、あの5月まで行けるかどうか、もうすぐウェブで発注していただくと、はい、あっという間にクローズになるかもしれないので、ですね、時期的にね、申し訳ない、はい、いやいや、もうこれはね、もう大自然相手にやってることですから、はい、さて気になるのは高島農園とついてるので、はい、トマトを作ってない時は何をしてるんですかっていう話ですけどね。はい、ですね、はい、基本的には土作りなんですよ。土、はい、トマトのための、はい、はい、で、あの、まあ、土壌を殺菌したりとか、はい、あと耕して空気を入れてまた殺菌してみたいなのを繰り返したり、うん、そうか、その微生物必要なものもあるけど余計なものはトマトを害するわけですもんね。そうですよね。殺菌をする必要があったり、はいはいはい、それをやるところと、うん、一部の畑を使って、はい、あの高島メロンを来ました。リスナーの皆さん高島フルーティートマトがない時には高島メロンがやった。これは夏のね、甘いご褒美です。いいですね、ね、はい、冷蔵庫で冷やしてね、甘さ控えめで、はい、ちょっとね、そうですね、ハモンセラーのあたりを乗せていただくとまたワインが進みます。全部白ですか。いや、あのですね、まあ、白もいいんですけど、ちょっと若めの、 あのボルドーの若いあたりもいいですね。少しあの深めに冷やして、はい、いただきます。そうです、ワインの話、今度別で、別タブでワイン話をですね、したいですね、飲みながらしたいですけどね。いや、今日は御社の話、御社の話でした。さて、その、高島メロンはあのいつぐらいから私たち、例えば、ゲットできるんですか、夏の間とはいえ。ですね、うん、一応、毎年、去年がですね、結構、一番本格的にやったんですけども、はい、去年のケースで言うと、はい、大体6月ぐらいに、あ、6月、ホームページ上で予約を受付を開始しまして、はいはいはい、発送ってか、8月の前ぐらいを目指していつも作っているので、はい、そこでいい時期、うん、になるかと思います。なるほどですね、はい、お盆、お盆いいですね。そうですね、うん、お盆になんかね、お任せでみたいなのに弊社も目指してるんですけど、イメージしてですね、これがまたね、うん、どうです自然相手ですからね、ちょっとこう目指して入れて、うん、はい、作っていくっていう流れにはなるんです。なるほどですね、でいつぐらいまで。いや、もう1回こっきりなんですよ。あ、そうか、メロンの場合には、うん、そうかそうか、うん、玉が育ったらもうそれで終わりですもんね、うん、カットして人前に1つしかうちは作らないので、うん、贅沢、はい、はい、なんでこう切ってしまったら、もうそれ収穫してしまったらその苗は終わりですよね。はいはい、うん、なるほどですね、まあ、そちらの方もあのやはり作り方としては、うん、はい、高島フルーティートマトの作り方を継承してるから、うん、甘いんでしょう。あのですね、うん、作り方は真逆なんですよ。え、逆？メロンってめっちゃ甘やかさないと、はい、優しくしないとダメなの、優しくしないと美味しくなってくれないし、マジですか、めっちゃわがままな果物、あ、女王様なのね。女王じゃないか、野菜ですよね。あ、そうですね、ウリ科だったらですね、そうそうそう、まあまあ、でもね、フルーツでいいと思います。トマトはもう一生懸命水を切って、はい、スパルタ状態で、ね、で、自分の中で、そうですね、自分の中で糖分増していって甘くなるっていうね、うん、だけど、メロンは優しく、いい子いい子、愛情いっぱい、真逆ですね、オキシトシンをいっぱいで、ね、与えてあげる、そうなんだ、でもどちらにしてもでも甘くて美味しいもの、ね、できるということで、はい、そこも楽しみにしていただきたいなと思うんですが、はい、今からその御社がですよ、僕拝見したら健康経営
有料法人2021で会社経営の中にも素晴らしい取り組みをいろいろ入れながら、先永建設、さっきご紹介いただいた大瀬戸造船鉄工で、山木産業や江口マリンで保険の代理店で、あの潜水士の方が港湾を工事するっていう特殊な工事とか、本当にもう私たちの長崎港を守っていただきながらも美味しいトマトを作るで、こっちの違う方向性にまたどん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 進化していくっていう何かあるんですか、望むところとか。ですね、はい、まだちょっと道半ばなんですけど、やっぱりあるんですね。SDGs ではないんですけれども、はいはい、やっぱ環境で今洋上風力発電とか、はいはい、長崎県としても結構推進したりとかして頑張ろうとしているじゃないですか。五島沖で実験したりですね。そうですね、はいはい、でもあのそれに伴うような事業をですね、うんうん、何か形にできないかなということで、はい、今いろんなトライをしている最中です。あ、洋上のその発電に御社の技術は絶対必要不可欠ですもんね。技術というかですね、いや、なんか物を運ぶとか、ね、そういうのももちろんできたらいいし、はい、あとあの風力発電にですね、はい、メンテナンスで人って乗り移るじゃないですか、はいはいはい、その時にあの異常支援装置って言って、はい、うちが今一生懸命開発してるのはそこなんです、はいはい、あの安全に、はい、波がこうあるとか、はいはいはい、きれいにこう船がつけて人が渡れる間の装置を今一生懸命作ってる最中なんです。なるほど。それが形になれば、はい、また少し役に立てる、お役に立てるところができるかなっていう。それができれば長崎離島がいっぱいあるので、あのしけた時に船を寄せられないとかあるじゃないですか、あの荷物も運べないとか、それってもう全国でそうですよね、長崎だけではなくて、ものすごく貢献できる機会ですね、それ。そうですね、もしそこまで行けたらすごいなって思ってます、うん、ワクワクすることに取り組んでらっしゃるんですね、やっぱりね。でもやってる人間たち必死、大変でしょうね、大変でしょうけどね。あでもない、こうでもない、そのライアンドエラーの繰り返しみたいで。そうですよね、その経験値の上にしか成り立たないですもんね。いや、褒めてあげてください、皆さんね、僕らも期待してますので、ありがとうございます。いやもうね、本当に喋ってるうちにあっという間にどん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 時間がね近づいてきて、あと 2,3 分っていうことになってくるんですが、僕は高島フルーティートマトを今日目の前でくるみちゃんが嬉しそうに喜んでプレゼントいただいたっていうことだけでも幸せなんですが、でリスナーの皆さんはやっぱりそのウェブからね入って買っていただくっていうことになるので、ちょっと急いでほしいです。そうですね、ちょっとこう大走りどころか大走りしていただくそうです。オンエアの時にどうなってるかっていうのがねありますからね。さあ、その先永海運株式会社常務取締役先永真美子さんが今日来ていただいて、もういろんな経歴が本当はね掘ればいっぱい出てくるんですよ。東京学芸大学教育学部卒業でいらっしゃるから、本当はね教育者として人を育てる方に行く道もあったでしょうし、まあ、いろんな外で働くことによってそのお父様がどんなに頑張ってきたかを感じて、また鍛えられたりとか、いろんな物語、真美子さんを育ててくださったのってやっぱり人の縁なんですよね。そうですね、うん、もう私は完全に周りの人たちに育てられたと思っているので、はいはい、なんかもう全員が恩師というか、ね、はい、なんか先生っていうよりかはみんなが恩師で、うん、本当にみんなが大切な人たちだなって周りの人たちが、はい、感謝しています、はい、その文章を見たときに感謝の人なんだな、トマトの人だけど感謝の人なんだな、そうそう、でこの感謝の人のところとお父様をやっぱり尊敬してるっていうところはオンエアに載せとかなきゃかななんて思います。やっぱりお父様のことをすごい尊敬してらっしゃるんですね。そうですね、うん、なんだかんだ言っても、うん、やっぱ父の背中を見て育ってきたし、うん、まあ、もちろんそれに支えた母もね、うん、当然なんですけれども、うん、まあ、仕事人としては、うん、やっぱりもう父のもはもうなんていうんですかね、うん、何を考えるのもまず父がいたらどうするだろうとか、はい、うん、そういうのが、じゃあ私はどうしたい、自分はどうしたいっていうふうに考えるのにはなったんですよね。その後に初めてアクションが起きるってことなんですね。途中でね、ちゃんとね、先代に感謝ですねって言葉をいただいたじゃないですか。あそこでちょっとグッときました。ありがとうございます。さて、話したいことはたくさんたくさんあるとは思うんですが、そろそろ結びの時間が近づいてきました。ね、本当慣れたことに終わっちゃうんですもんね。はい、
さっきなんかまみこさんからそれでは全国でも聞いてくださってるリスナーの方へメッセージをいただけますか。はい、今日はこのような機会をいただいて本当にありがとうございました。高島フルーティントマトもうすぐ終わりましたね、よろしくお願いいたします。そうなのよ、メロンもあるからね。みんなメロンもあるから、もうかわいいかわいい愛情いっぱいにね、ほんと育てあげた、ね、メロンがありますからね、そっちもぜひねゲットしてください。その前にね、まず YouTube で映像見て、まずそうですね、見てほしいですね。高島フルーティートマト、もしくは高島農園で出てきますので、ぜひ見ていただくと絶対食べたくなるから。さて、今日の4月24日ハッピープレゼント前半のゲストさんは、長崎の港湾を長きにわたって支え続けて、そして長崎の特産品を作ってくれましたよ。先長海運株式会社の常務取締役、トマトの人、高島農園のフルーティートマトをね、今日持ってきてくださった先長まみこさんにお越しいただきました。楽しんでもらいました？はい、めっちゃ楽しかった。ちょっと言ったらいい。とても楽しかったです。あっという間でした。またぜひ帰ってきてくださいね。本当ですね。新しい報告にお待ちしてます。お願いいたします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。